Salut monde, on se retrouve aujourd'hui pour la suite du let's play de Tales of Zestiria sur PC. La dernière fois, nous étions arrêtés ici, au bassin de Glevant, avant de commencer la bataille. Nous allons tout de suite continuer la quête. Donc juste par coup, vous allez bien, vous pétez la forme, parce que moi, oui, comme d'hab. Comme d'habitude, est-ce que je peux passer par là? Non, je peux pas... Ah, un coffre. Ah, un monolithe qui est juste là, je peux pas y accéder. ルーカスたちは右翼先鋒バタリオ同士しきに従え同士俺のやるべきことは変わらないここが誰の戦ガキ一人がどれほどのものか大臣の目も我らも出るぞ C'est parti. Comme c'est une grande zone, on va essayer d'esquiver le plus de hop-tout possible. Bien sûr, nous fouillons le plus possible la zone pour pouvoir ramasser les coffres. Allez, tard plus. Il y a du monde derrière. Oups, hein, trompette de touche. Attino Kakiunara, qui t'a l'air de se mettre à la maison? Ça ne veut pas dire que tu es là. Dende! Tu es là, tu es là, tu es ルーカスたちを見捨てるつもりなのか彼らの犠牲を糧にすれば彼らはまだ戦う。これは戦争なんだ。行くぞ。失礼。彼は兵士。こんな殺し合い、バカ。人々の怒りや憎しみで。息苦しさの原因はそれだね。 아리가 이끄노네. 응. 따라오자, 민나. 루즈로 시브레레. 大丈夫. 대가겐. うなで、どけ。道を開けてくれよ。さあ、熱の動きは続けていくぞ。攻撃力が高い。かけろ。防御を打たな。毎日。道を切り開く。うがつは、湧き上がる。油断して足元救われるなよ。分かってる。怒ってますが、怒りたくもなるでしょうね。道を切り開く。 こっちだ。湧き上がれ。道を切り開く。五弦開放。危ねえ。湧き上がれ。ふっ。取った。取った。毎日。毎日。早急の住人。なんだこいつ。ただの条件一本で。 何に防がれたんだ。 化け物。 何が起きてやがる。 どう
同志の力なのか。ルーカス、帰ろう。引け、ローランスケ。なんだ、声が頭の中に。何者だ、貴様。次はない。引け。 悪魔だ、ハイランドが悪魔を連れてきた。引け、引け。本当に。 彼らもいつか分かってくれる。そうですわ。ありがとう。気休めでも今は嬉しい。泣いてもいいけど。うん。まだ終わってないから。La petite démonstration du pouvoir du berger. あとはここに生まれてしまった氷魔を沈めないと。スレイさん、ま、今回ありがとう。あ、フルーツ。集中集中。鋭き攻撃に注意です。空を歩めない鳥って。鶴見の際、地流連大丈夫かみんな。ナイス、 niveau supérieur. やるな、ミク。あの人、まだ。相当しろ。師団長さん。同志か。な、ここで徹底的に打ちのめせば。そんなことの。スレイさん。同志。約束通り。 なんて醜い。失礼。こんな状態でいくら。ですわね。落ち。わかった。でもいい、les champs de bataille c'est cruel。この石はまだ見てないかも。Berthesi c'est triste。
この領域、今まで感じたどれよりも。冗談じゃない。これほどの汚れ、まさか。何なの、これ。スレイさん、これほどの邪悪な。まさか。の人たち止めなきゃ…スレイ!いけません！分かってる、ヤバくなったら逃げるよ。しょうがない子ね。Le voilà donc le seigneur des calamités. この氷馬どうしよう。このランドンの武功を邪魔立てする気だろう。許さぬぞ。さあ立て。私と同志のどっダメですわ。やるしかなさそうね。今の状態でこみんな踏ん張ってくれ。推進障害させる。攻撃力は上がる。水は渦潮。今こそ攻撃。C'est avec elle que je voulais. Voilà. ダメですわ。この領域の力は根本を取り除くけど行くしかない。無茶ですわ。ライラ、俺たちがやらないと。あの丘の上が。ごめん、詫びなんて不要だ。来るよ。行くのなら早く行きましょう。はい。Moi j'ai déjà ma petite idée sur de qui est le seigneur des calamités. Mais quand je dis ça, je parle du réel seigneur des calamités. A mon avis, il est pas né comme ça. Ça doit être un Elion. Mais vous devez vous douter aussi de quoi je parle. Hein. Il est là. Je le vois. Je le sens. お前が新たな同志が現れていたとはな。恐ろしいか。何？死の予感。
ミクリオ。おい、ライラ。エドナ。ミクリオ。 助けてくれたのか。ミクリオ。 あの獅子の男、一体何をしたんだ。 Ah là là, un passage qui va être bien long. Car avec elle sur le dos, on ne peut pas accélérer. Donc finalement, si je comprends bien, les marchands ambulants sont les assassins. Je mène là-bas, oh c'est loin. Et où sont passés Mikleo, Laila et Edna? Aurait-il supprimé le pouvoir du berger? Le seigneur des calamités? Même notre résonance tout court? Ne pouvons-nous plus voir les séraphins? Mega-sameta,
暗殺ギルドの人間でも。それじゃ、ローゼはどうして俺を助けてくれたんだ？暗殺ギルドの人間なのに。わかんない。いい人なのは確か。スレイ、誰かが見てる。あ。ね、北にそこに。大丈夫、大丈夫。っていうか、もうこのまま行こう。その。 Ah, des gosses. Dorio! Koitsu, Lei no doushi? Hanashi wa ato. Otte wo sasoi ko. Hein? Oi, Lota! Hontou ni otte wo korosu. Aite shidai. Nanka ya nan da! No!君たちが。廃山兵狩りの相手を間違えたな。もう言って。廃山兵狩りなんてもうやめ。いたたまれないよ。ローランスも何を血迷ったのか。ハイランドは姫がおさえていたというのに、ローランスが突然。おかげで。 あんな子供までやっけども、たくましく生きてる。何？いや、僕ら暗殺ギルドやってっけど、殺さなければならないもの以外は殺さないさ。じゃあ、俺は少なくともやみ受けどスレイ。同志がや躊躇なくやる。もう遅いぞ。だが。 Je te suis, Rose. Ah, pour une fois qu'un PNJ va plus vite que moi. Moi, j'arrive pas à l'attendre au bout. Je me demande toujours où sont passés Mikleo, Layla et Edna. Des ruines, hein. Mevin Oji-san! Hisashiburi da na, Ojo. Sotchi no wa. スレイって言います。お嬢が戦場で張ってたって聞いてたから。この人は名便ギルドの一員じゃ。へえ。気ままに旅してこれの天意見文録。お嬢、問題なさそう。このアジトはもう捨てる。依頼もしかして。 同志が暗殺ギルドの神父。そうなのよ。さて、もう？あんまりのんびりして同志の出現、戦争勃発。うん。スレイ、せっかく。ここは天意見聞録にのそんなに発見が困難なわけじゃないのにだ。自分の目で確かめた時にこそ。上出来だ。スレイ。 Ok. Ah,疲れた。今日はもう寝る。スレモン、適当に奥のベッド使って。ありがとう、ロゼ。勝手にどっか行くなよ。
Yukihiko? C'est vrai, j'ai pas les autres encore, du coup on va attendre. Je commence, ce serait quand même idiot que... J'allais dire, ce serait quand même idiot que le jeu s'arrête là, on a pu laisser Raphaël. RIP. J'en ai déjà activé deux, par contre le prochain je peux pas l'activer encore. まったくスレイのやつ仲間外れ声が届かないのって本当にみんなスレイ本当よかったでいなくなったのケルダルフとかいう獅子の顔考えたことない 2 つの領域が重なったらどちらの加護が強く影響するかどういうことスレイさんの同志としての領域がそのせいでスレイの霊しょうがないわドラゴンよりも強ヘルダルフまず間違いないでしょうあれほどの汚れをまとうものじゃああいつがあれほどの汚れ当然だろうなそれを知り スレイさんが答えをスレイさんなにぶつあここになは天族なんだけどそういうライラ彼女ならそうです耳をすましロゼさん 聞こえ。ちょっとローゼ。ローゼさん、落ち着いて。聞こえない。バカ。ローゼ、聞いて。お化けだぞ。ああ。<笑> Maintenant, si je comprends bien, ah, il est là. Dezel. Il. Tenzok no chikara o matotte tata. Kamui no koto ka? Kamui. Ore mo ano chikara o e. Kamui wa. どうして天族お互いが力を合わせるんだ全く意図が品定めさ俺の目的につながってもう一つ答える彼女なら可能かもそうかけどどんなに素質があっても あの子は天族誰のせいかしらね結局こっちの話は聞く耳なしカムイの力をスレイさんどうん何を言ったまた霊能力けど手をこまね僕は反サイカの剣士は同志が何とかしないといいそうだろうライ いいえ焦らないであなたが自分を見失ったそうです確かにやってみなきゃわからないこともあるはい今する僕に提案がある奥の遺跡遺跡提案ですそういうよーしあ休息を取るんだ同志としてのじゃあ早速 それ全然開け方わかんないんだよね。
開きそう？どうかな。そう。別に、ただのと。変なの。Allez, je vais activer.扉の奥。の、ロ。全然。今私。入り口自体は閉じけど、封印の。失礼。いいよ。面倒に。バカな。ロゼさん。変わった子だよ、本当。ライラたちと話してると、あの時のスレイさんとロゼさん、一言だと。ああ、y en a ici。Normalement, il y en a 5, je crois que le dernier est ici. Non, il n'est pas ici, où est-ce qu'il est ? À moins que ce soit bon. Non, il doit en manquer, hein, c'est obligé. Sinon, ça s'activerait tout seul. Ah bah non.どうやらね。さてと、ロゼも、うん、ロゼ、遺跡の中にはそんな奴らを、うんうん、聞いてる？今日もめちゃ強い。危ないかも。スレイが大丈夫ならいい退屈しのぎができそう。ああ、俺も行く。けどです、はあ。いざとなれば助け。ですね。奇妙なバカンス。それほど汚れは感じませんね。うん、いい探検になりそうじゃないか。おいし。これレバー。ロゼ待った。遺跡の仕掛けを不用意に触った。ダメだ。あらら。あらあらじゃ。いや、でも結局作動させた。うん。読まれてる。あれ、戻んないや。どうすんだ。奥開いたし、ちょっと。動けない。参った。あら。Si je ne m'abuse, c'est sur l'un de ces murs. Ah oui, je suis bête.Je sais que c'est... ダメ、内側、ロゼを、ロゼさんを渡、
僕も同意だ。ミクリ？ジージが言ってた。しん。いいんじゃない。ロゼさんの霊能力はアリーシャさんの時のように重視の代償で、それに人間がスレイだけ。けど同志の宿命に巻き込。やっぱり君。スレイさん。うん。同志の使命に飲み込まれる程度か。違うよ。言いたいこと。うん。スレイさんの責任かですが、スレイ無理して走っても途中。俺に合ったやり方を見つけた。そのためにも。そうだな。決めるのはあの子。まずは話して。いきなりのなんか。いずれにせよ。まさかじっとしている。昔を思い出して楽しいよ。僕は閉じ込められたことなんて。俺が仕掛けを解除してやった。ごくごく虫。それにしても閉鎖された空間、そして外からの操作で。そうか、実験場だ。ここが実験のためのものなら中からは開かないだろう。でも何の実験をして脱出できるかどうかわからないってのに。うっせえ。大丈夫でしょうか。心配ですね。信じて待つしかないよ。の？何ですの？あ！ヒョウマです。とにかく戦う準備を。た！まさかロゼが何か仕掛けを？まったく。とんだトラブルメーカーだ。ケチラス逃がさない。レリは？熱波旋風陣。アツキは赤く。た！行くぞ。終わらせる。剣を吠えろ。雷神投票が。我が火はあれダメだった。何してんの？氷魔が。その土ぼこりが？なんかよくわかんないけど。気にしないで他を当たって。了解了解。無色氷魔の耐性特性に気をつけてください。主の神言。立つは警告が禁止できん。無駄だ。ちょっとやる気出ないんだけど。まだ騒いでる。やっぱりなんかあるの？なあもう。じゃあ今お化けと戦ってるの？はい、気にしないことにしました。強天道地。あ、セワイ、je peux pas les charger。震えろ。吹き飛べ。クソ、こらえろ。こいつを食らえ。不動の大地。不動の大地。デメロン役で。震い立て。不動の大地。こいつを。今回は僕の方が活躍しただろう。下手ほどファインプレーに、はあ、驚き。何回珍しく気が合う。遅いわね。なんか来たわね。煙だ。本当なんかた。ええ、煙で困る。エドナ、ひとまず対戦。しょうがない。スレイ大丈夫なの？ロゼ近づいちゃダメだ。俺は大丈夫だから他を見てみて。ごめん、なんかさすがに反省。大丈夫だって。心が広いのね、スレイ。昔のスレイそのものだからな。考えなしでいろいろいじってきて学習したんだよな。もう大丈夫、うん、なんだか楽しい、うん、なんか開きます。この感じ領域かなり強力な存在だぞ。しかもローゼの声、急ごう。なにやばいやつなのか。ドラゴンの幼体の一つですわ。危険な表。そろそろ限界に行くぞ、みんな。おい、ヒョウマ、お前の相手はこっちだ。スレイ、どうし、かなわないようなら逃げましょう。ああ、とにかくロゼ、逃げろ。水神将来、術に弱い。うがつは、術で攻めよう。幕は渦潮。白リムユーマ、かける許可。私たちの持つ属性では効果が見込めません。どうするの？くたびれるのは嫌よ。分かってるんだけど。不動の大地吹き飛べ。ローゼな。
抜きです。ロゼ関心にも。ロゼ、スレイはあんなやつだ。幼馴染、僕たち天族は。だけどスレイだけが、そう、スレイには本当の意味で私に決めるのは。ねえ、名前なんて。ミクリオ、来てくれ。はいはい。ミクリオ。ミクリオ。彼女は決心した。ありがとう。ライラ、時間を稼ぐ。その間に重視の契約を。ですが、スレ。ウィクエクウィク。それがロゼに与えるマナー。わかりましたわ。氷を無理に突っ込むな。もう少しの辛抱だ。だ、とにかく時間を稼ぐ。マウアオナルは乱れること。On gagne du temps. ナルは握りつぶす。上腕一閃。こいつを拒むか乱れること。上腕一閃。あ、一閃。引くものか。指定衝撃フェアリーサークル。こいつを喰らえ。こいつを喰ら、引くものか。指定衝撃フェアリーザ、引くもの、乱れること。かける巨海指定衝撃、一撃ヒッ、一撃ヒッチン、デッドキャプチャー、一撃ヒッチン、マウア王座、マウア王座、指定書フェアリーサークル。ああ、一撃ヒッチン、デッドキャプチャー、一撃ヒッチン、デッドキャプチャー、強天同地グランド。どうした、テゼルがライラの陪審に。何、何気にこいつでどうだ。お待たせしました。ライラ、ロゼ、なんかめっちゃやれそう。よし、一気に決めるぞ。同志、遊び。デゼル、終わったらちゃんと説明してくれよ。Donc là j'ai pas assez d'énergie pour ça. うまくいったな、ロゼ。ロゼ、
ロゼだと思った?私よ。ちょっ。さっけんな、てめえ。よっぽどこの子にご執心なのね。何のつもりだ?あら、あなたが陪審に…どうし。わかった。引け。デセルさんは…そうだ。そ、何をした?復讐だ。俺の友を殺し。 風の傭兵団に濡れ衣を着す暗殺ギルドとしてしか生きていけなくした。なんだ、それなら関…それだと…殺そうっていうのか!ライラ、なぜこんな奴を陪審に招き入れたんだ!こんな方だからですわ。復讐に取り憑かれたデゼルさんが、これまで豹馬にならずに済んだのが、汚れない器があったからこそです。ロゼか。そうか。デゼルは汚れなき器を失い、 復讐の相手と同じ豹馬になるなんざ、お前らが招け。けど、あなたの…カムイの力がどんなものか。事情は、一緒に行くいじょ。ちゃんと協力、同志の活動に異論がある。はずは、確かに、そういえば…ロゼには、その娘は、自分の意志と、俺が後ろで何を狙った、何をしてきたかな。デセルさん、これでみんな友達?ね。 その娘で遊…大丈夫よ、あなたが床に叩きつけ…ロゼさんが目覚めるまで、こちらの天族の方もまだ一緒…そうしよう。OK。 Eh bien, nous allons nous arrêter là pour cette vidéo. J'espère que celle-ci vous aura plu. N'hésitez pas à laisser un commentaire et un j'aime, et surtout vous abonner à la chaîne. C'était Zestep, pour Chatipan HD. Passez une bonne journée, une bonne soirée, et vive les jeux vidéo.